なんやそれ。揚げ一番。せんべいだけどなんかサクサクで醤油の味で美味しい。じゃがりこの味はサラダと何かな。これは雷おこし。あ、雷。これは東京のお土産で浅草わかるでしょ。うん、もちろん。わかるでしょ。あそこにシデラ入れたよ。そのビデオ見たこと。ああ。全部食べちゃった。太いから、ブブちゃん。ブララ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 。チュン。チョン。チョン。チョン。レーさん。やめてください。ポッキーかも。ポッキー。うん。でも、どれ？ポッキー実は2個ある。うん。抹茶と普通のポッキー。そう。普通から。どうぞ。はい。これスペインにもある？スペインにもあるの？ポッキー？売ってるけど、うん。実はスペインのポッキーはちょっと違う。そっか。日本のポッキーも売ってるけど、これ。スペインの、あ、そっか。こっから。そこから。さすが日本。実はこれ、食べたことない。そっか。このポッキー。いつも抹茶の。チョコレートの味けど。もちろん。チョコレートだよ。うんこじゃない。いいいよ。ポッキーゲームっていうゲームあるよ。ポッキー食べて。ああ、それは、韓国のゲームを聞いたことある。ペペロって言うと思う。わからん。じゃあ抹茶行こう。抹茶。これ、あれ？何？なんで反対？反対よ。あ、そうか。見なかったよ。でもこれの開き方はちょっと違う。これない。ないね。こっちから。はい。どうぞお姉さん。ありがとう。緑。そう、よく見えないけど。緑色。緑や。抹茶の味。抹茶とチョコレート。絶対それの方がいい。チョコレートだけ。やばい。でも、チョコレートと抹茶。じゃあもっと抹茶のお菓子食べたい？もちろん。はい。じゃあ最後は抹茶といえばいつも。抹茶といえばこれ。抹茶キットカット。はい。これは最高よ。それ食べたことある。大好きよ。絶対最高よ。はい。後ろ名前とノート書いている。メッセージ。あ、そっか。このなんで反対これ？メッセージとか。いつもありがとうとか、テスト頑張ってねとか、愛してるとかあるかも。サントバレンタイン。わー、めっちゃ緑。そしてこっち見えないけどキットカット書いてある。いいね。でもいつは食べたかったら絶対読めない。
読みたくない早く食べたいから。うんうんうん懐かしいこれ、うん絶対日本の味やねえねえコアラ見て、Hello, darkness, my old friend. いや他のうんないうんなんでもう終わったもう終わった。どれが一番美味しかった？うんうん。サラダの嘘やる絶対味がないよそこれれめっちゃ美味しいよ。味がない絶対本当は味あります。皆さん安心してください。味あります。ポッキーかキットカット知らない、でも抹茶が好きだね。抹茶大好きだからけど、いる人は抹茶好きじゃない、誰？知らんうん YouTube でそっか。ヨーロッパで抹茶好きじゃなかったらでもせんべいもいいかも。そうそのクッキーあ、そっか。これね。これが一番。日本に行ったらめっちゃたくさんせんべい種類あるから、これ以外にも美味しいものたくさんある。ありがと見たからう。見てくれてありがとうございます。そうだね、いやー皆さんありがとうございました。今日はお疲れ様でした、めっちゃ礼儀正しいね、敬語を練習しなきゃ敬語練習しなければなりません。そうですね。では皆さんありがとうございました。それこうやってこの手やってよ。それはめっちゃ礼儀正しい好きじゃねえよそれアホやその話し方の方がいいがいいんだから、じゃあ皆さんいいねをしてください。はい、お願いします。そして登録してください。そして食べてみたい日本のお菓子コメントとか、そしてシェアお願いします。じゃあありがとうございます。じゃあねー。